電子レンジの自動温めは湿度センサー。レンジの自動温め。止まらない理由は、湿度センサー反応。蒸気で止めている。密封ラップだと、蒸気が届かない。角だけ少し開ける。穴開きラップもか。量多いときは様子見。参考になったら、チャンネル登録か、いいねしてね。